5秒前、4、3、2。おい、3と2の間によろしい言葉挟むな。振りじゃなかったの今の。振ったんでしょ、思いっきり。この前2と1の間に入れてただろ。はい。放送に乗っかったらどうすんだよ。いやだってそこだって、3、2、1でこっから使い始めるわけじゃないですか。だからセーフティーゾーンだから別に何をが関係なくないですか。山から振り込むところ使うから入ってるんだよ。そっか。山の綺麗なところで余計なことが入ったっていうね。あ、すいませんすいません、それは気をつけます。ほんと下ネタばかり言いやがって。いやいやいや、下ネタ以外もいろいろキャンプの情報いっぱい入れてるよ。そうかな。下ネタはほんの一部でしょうが。いやいや、下ネタの間にキャンプの情報だろ。違うよ。捉え方が違うよね。ヒロシの一人キャンプのすすめ、マスコットキャラのインドアマエタンです。今日1月23日はトレンドルレナちゃん、河村ゆきえちゃん、夏目ななちゃんの誕生日でした。おめー。ちなみに私の誕生日は昨日。声優でいうとパクロミ先輩、元メイクアップガールズの田中みな実ちゃんと一緒なんだぜ。いいでしょう。お邪魔したのは菊池高原ファミリーキャンプ場。前回に引き続きゲストはスパローズ大和和隆。やっと呼んでくれましたね。うん、ごめんごめん。みんな呼ばれてるのに全然同期の僕呼ばないじゃないですか。いや、じゃあそうだってさ、はい、ラスボスがいきなり出てくるかい。いやいやいや、弱いんですよ。知ってるんですよ、いろんな人が出たのとか。村田くんやら。そう、俺村田くんの関係性で出るんだっていうぐらい。で、まあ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 、西村は売れてるしなとか、まあ明日はもうキャンプの仕事多いし売れてるし、決勝行ってるし、ふとしちゃんって思ってた。いや、ふとしちゃん行けるなら僕行けるタイミングあっただろうと。そうなんですよ、出たいなとはずっと、はい、思います。もちろん思ってた。当たり前じゃないですか。あ、そうなんだ、はい、キャンプの楽に楽しい仕事だって言ってたから。いや本当こうやって楽にね、はい、楽しく見せてるけども、はい、いろいろ辛いことがいっぱいあるのね。いやいや、ねえよ。鍋の中には何が入ってんの。いや、これ今日。わあ、何これ。これあのキーマカレー作ろうと思って。出た出たって何なんだ。先週2人が揉めに揉める原因を作ったカレースパイス。このスパイスを駆使した大和特製キーマカレーの作り方は後ほどゆっくり紹介するとして、大和のこだわりギアを見ていこう。これなんなんこれ。またツエルト。なんなんや。いやいや、最初からバカにしてるやん。最初からバカにしてるやん。なんか出てんだもん。なんか出てんだもん。いや出たらいいでしょ別に。なにこれ。ごめんごめん。なんかこうもう つけっぱなしにしてたら楽みたいな。楽楽工夫ね、これね。工夫です。ごめんごめん。いやもう全部バカにするから。なんか最初からもう笑うつもりね。違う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 。大事な一個一個選んだ道具を一個一個バカにするっておかしいでしょ。いやいや、最初ちゃんと聞こうとして来てるよみんな。これは何。これはツエルトって言って。もう何も笑ってる。これツエルトって言っての前にふざけやがってる。小さくふざけやがってて小さい声で言ったから。ふざけやがって。これは何。ふざけやがって。これは何。被害妄想強すぎだろ。いやいやいや、違う。だってね、福岡から出てきて仲間なはずなのに、一番みんな誰もバカにする人いないのにバカにしてんだもん。あ、誰もバカにしてなかった。バカにしてないよ別に。本当誰も気づかないよな。まあまあ、バカにしてる人もいるから。ヒロシさんダメ。いかんわ。じゃあツエルトというやつだよね。はい、これはテントの形にはなるんだけども、もう本当簡易的なやつ。うん、最初人の車に乗せてもらって行ってたんでキャンプとか、うんうんうん、で電車とか、だからなるべく小さめのやつで。どっちがツエルト。いやいやこっちや。そっちか。確かにビニールでもいいんですよ僕なんか。せっかくなので設営してもらおう。もう避難グッズの中入ってるやっぱね、たまにね。いやそうですね、うん、まず床になる部分の四隅をペグダウンで、大体だとあの登山用のストックっていうのかな。はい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 、あれを使うんですけど、ちょっと今日忘れたんで棒で。棒開いに行く。すぐ開うからな。もう拾ってきた。ほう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 。
ったりとかしないんだね。もうはい、もうむ何でもいいです。そうよね、並べもうそうです、緊急用ですからね、これ。そうよね、持っとこうか。あ、行きます。大丈夫。ものの 2,3 分でテントの形が見えてきた。最初笑ったけどさ、はい、このペグももうつけといた方が楽なんだね。楽っすね。昔俺らが小学校の時にさ、はい、テントの形って三角だったじゃん。あ、そう、三角に憧れるんですよ、ね、ちょっと最初キャンプといえばそのイメージだったから。逆に三角のテントってないよね。ないんすよ。売れるかな三角テント。全部売れるかなとかさ。一番今日あの、はい、今までの回で数字言ったの大和くんが一番だよ。本当ですか。斉藤さんも一発屋の後数字いっぱい言わされてたんですよ。いっぱい言わされてた。同じ数字を4000っていう数字を何回も言わされてたよ。最高月収4000万って言われてたじゃん。いいよ、もっともらってんだろうってね。って言ってる人たち。MC の人がもらってるでしょって。そうそうそう。だってえ、じゃあ いくらもらってるんですかって聞いても誰も答えたくない。でそこ使われないんだから。でもこれで。ただ高さがさ、はい、やっぱ低いっていう印象を受けるんだけど。あ、どいや中入ってしまえば。大和君結構身長高いじゃん、はい、ちょっと中の様子見させてもらうよ、はい、あ、2人いけるね、はい、すげえ広いでしょ。いや意外だったね、はい、明るいし。これ意外と素材がこの雨に強いっていうやつだから2万3万ぐらいします。逆にそんなすんの。するんですよこれ。この材質が。これいくらだと思ってました。3000円。いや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 、俺もそう思う。全然質感とか違いますから。いや実際ね俺持ってるんですけどこういうの。俺 3,4 千円なんですよ。安いのもあります。あ、そうですね。だから山田君の持ってるのはこれツエルトの中ではいいやつです、うん、まあでもメルカリで買ったんで僕1万円ぐらいです、メルカリで。じゃあ1万ぐらいって言えばいい。いやいや元の値段が欲しいや。別にカッコつけて多い値段いったわけじゃないから。え、なんで戦争仕掛けてくるのこの人。いやだって買った値段聞いてて2万って言うから。買った値段って言わなかったじゃないですか。そうか、いくらって言ったら大体普通の値段言うでしょ。いくらって聞かれたらだって払った値段を言うでしょ。1万払っただったら1万。そんな細かいこと言います。いや情報が出たテレビ番組の MC より嫌なこと聞いてんな。なんかよし殴り合いで決めよう。そんなになってたのかね。ヒロシさん喧嘩強いんですか。弱いよ。分かんないですよね。もうやってみようか。いや久しぶりに久しぶりに。いや俺失うもんないですよ。喧嘩やってみようかって大人が。大和君とだったら別に俺笑って死ねるよ。あとまあこれ、まあベタな。ああ、バーナーね。このバーナー、日本製で岩谷で3980円で、うん、だからめちゃくちゃ、あ、3000何百円だったんですよ、うんうん、めちゃくちゃ安くていいって。安くていいの探すの僕うまいじゃないですか。うまいね。貧乏だったから。で、これは絶対いいって思って買ったら、もう今ちょっとアマゾンで値段上がってますから。出た。え、いくらぐらいになってるの。いや、4000円とかになってましたよ。もう廃盤かなんかになったの。廃盤になってないけど売れすぎるから多分。いや全体的に上がってるよね。上がってます、上がってます。アウトドア上がってますね、値段が、うん、上げてれますよ斉藤さんが。いやそれもまあまあ、ね、否めないね、うん、そうや、本当そうですね、うん、だからいやおかげさまもあるし、キャンプ場に人増やしてるっていう敵でもありますからね。いやそう言うとね、はい、本当にそういう僕が結構来るからね。やめた方がいい。恐ろしいのよ。そうですね、確かに結構実際来てるしね、はい、自分が嫌になってますからね。そうなのよ。自分が人がいないキャンプが好きなのに、そうそうそう、それやってたら人が増えるっていう、うん、難しいですよね。キャンプで使用するガス缶には OD 缶と CB 缶、いわゆるカセットボンベがある。ヤマトのシングルバーナーは CB 缶を使うタイプだ。そう、斉藤さんもそれがいいですよね、横のやつ使ってますよね。そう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 、安いからね。そう、やっぱそこがちゃんとね、庶民の意識なんですかね、金銭感覚残ってるというか。いやいや、ガス缶一つでそんな。いやいや、なんかわかんないですけど、うん、あれ高いじゃないですか、この下のやつはね。あれもいいけども、あの、経済的な、そう、100円ショップで買いますからね。そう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 。これ安全性ってどうなのかね。なんか動画で燃えてんの見たぞ。見た。あれはね、なんでだろうね、あれなんかよくわかんないメーカーがやってた。僕もわけわかんないの一回買ってみて、これと同じ形のやつだったんですけど、すぐ壊れましたね。やっぱりこういう、うん、
火みたいなんていうのはやっぱ信用できるメーカーの方がいいかも ね、うん、そうですね。それでいて安くて日本のメーカーだったらもうこれしかないと思ったらやっぱ売れるんだろう、うんうん、まあこういったのはどうだっていいけどね。いやこれもやっぱ日本の昔からの形じゃないですかこれ、うん、そうだね、昔からもう子供の時から見てたやつだね、うん、これでも一周してこれヨーロッパとかで流行るんじゃないかなとか思いますけどね。いやそうかもしれない。いや何なんだよデンマークとかでね、デンマークで逆に可愛いってなるかもしれない。なんか日本に憧れる文化みたいなのあるじゃないですか、うんね、彼ら分かる分かる分かるそこにもまたビジネスチャンスを。いや本当なるほど、生きないと。なるほど、生きていかないと。あとまあこれかな。あ出た、ブルーシート。ブルーシートでしょ。いやこれ40層になってるんですよ。この NASA が開発した布なんです。なんでかっこつけてないよこれ。NASA が開発したやつだから。NASA って何？NASA が分からないけど。NASA って NASA が NASA が寒さをこう、うん、通せないような素材を考えたらしくて、それを応用して作ったのがこのオールウェザーブランケットって。オールウェザーブランケット。どんな天候でも対応できるみたいな。で冬ってこの地熱が冷たくなるからこの冷たさをこう止めれるように四重構造になってる。へえ、こんな薄いのに。はい。いいでしょこれ、うん、3000円ぐらいです。いいね、はい、ギアに対するヒロシの美学。ヒロシはこれというお気に入りのギアを見つけてボロボロになるまで使うことにこだわりを持っている。3年前からずっと使っているピコグリルしかり、先代のスノーピークのクッカーしかり、マユタンに言わせると小汚いギアだが、ヒロシはよく使い込まれたギアにこそ趣を見出しているのだ。しかし上には上がいた。ただこれサーマレスよね。これサーマレスです。本物？本物です。偽物買うんですか。いや俺のと厚さが違うね。なんか薄くない？これ薄いバージョンってあったっけ。いやないないない、これもう毎日使ってたんですよ。どういうこと？僕一昨日普通の家に引っ越したけど、普通の家って何？一昨日までもうだからキャンプするためにもう家賃を落としてたんですよ。はいはいはい、2万4000円から4万円のとことか。はいはいはい。で、もう家もキャンプの道具しか使わず生活してたんですマジで。はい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 。だからこのマットの上で3年過ごしてたんで。だからちょっとこのさ、サーマルの良さってさ、これこの凹凸があるから、はい、なんていうの、はいはい、このなんか岩場があっても、はいはい、いいよっていうやつなんですよ。あと熱もね、はい、受け付けないよっていうやつなんだけど、そうそう、これもうそろそろ使えないかもしれないですね。痛いんですよ最近。もうそれは使えないんだよ。それはもう意味をなしてないんだよ。場所によってはもうへこみなくなってるとこありますから。いや全部ないよ俺から言わせるわ。いやでもね、わ全然違う。いやそうよ、全然違う。全然、ちょっと三田台さんチェックしてよ。これ全然違いますよ。これね、見た目と全然違うから。柔らかいでしょ。なんか柔らかい。これダメ、これダメだ。俺これモナカも包めないぞこれ。多分こうやったら分かります。薄さがめちゃくちゃ薄いんですよ。いやおこれが3年、はい、切ってないんだよねこれ。切ってないです。マジか、こんだけ違うんだよ。あこれが分かりやすい。いや言うても俺も結構使ってるよ、はい、そうですね。だから本気出せばこうだから。いやこれ本気出せばこうだから。すごいなこれ。これはあ来てでももう引っ越して2日前に。そっか、そうなんですよ。2日前引っ越してやっとベッドで寝たんですよ。柔らかい。柔らかい。彼女が大喜びしてた。もうこの上で寝るの嫌だって彼女が懇願されて。彼女これ寝てたの？全国で流れるようになってほしいんだよな。いや確かに佐々木さんやっぱこの番組一番思い入れありますよね。なんかいや正直一番これ見られたいんだよ、はい、東京でも行ってますもん、この番組が。そうだよ、マユタマジか、そうだよ。なんか見つかっちゃったら自由にできないでしょ。あーまあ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 、だいたいさ今だって下ネタ封じられてんだから。だいたいさ再放送で昼流しちゃダメなのよ。本当よね、こっちは想定してないからね昼流すとか。でも他のあの県とかでも流れたりしてるんでしょ。あそうそう、福岡 KBC さんが番組買ってくれたぞ。朗報じゃない。
僕も福岡出身なんで僕の回も流してもらえたら。ふるさと捨ててるくせに。いやいや捨ててはないですよ、戻れる金がなかったんですよ本当に。この後大和特製キーマカレーの作り方。